皆さん、コミュット藤沢ってご存知ですか？正式名称、藤沢市市民電子会議室。市政に関するテーマに沿って、市民がインターネットを活用して意見交換し、そこで出された意見は取りまとめて市へ提言・提案できるシステム。平成9年から実施されています。こんにちは、リポーターの川上彩香です。今回のカラフル藤沢は、藤沢市市民電子会議室についてお伝えしたいと思います。市民電子会議室というのは、そもそもどういったものなんですか？はい、市民電子会議室はインターネットを活用して市民の方から意見提案をいただいたり、コミュニティの形成を、することを目的とした事業になっています。はい、具体的にはですね、インターネット上の掲示板で、市民の方から意見をいただいたりしまして、でその話し合いの中に市の方も情報提供をさせていただいて、で最終的にですね、その提案がまとまりますと、はい、市の方に、報告書などの形でご提出をしていただいています。そうなんですね。実際に使い方の方も教えていただけますか？はい、わかりました。はい、ということで、実際にパソコンを使ってレクチャーしていただきます。今、藤沢市ホームページのトップ画面出ていますけれども、ここからまずはどこに行けばいいですか？はい、それではですね、このホームページの中に少し下に行っていただくと、はい、市民電子会議室と書いてあるところがありますので、はい、まずそれをクリックしてください。はい、でそうすると市 の、 市民電子会議室を紹介するページに移りますので、今度はこの、市民電子会議室と書いてあるところをもう一度クリックをお願いします。こちらですね。はいはいはい、これが実際のですね、市民電子会議室、愛称がコミュット藤沢です。コミュット藤沢は市役所エリアと市民エリア、2つのエリアに分かれています。市役所エリアはグループカテゴリーの左上、ここは運営協議会が主催する会議室となっていて、市政の決められたテーマについて意見を交わす場所です。そしてグループのカテゴリーの残り12個が市民エリア、ここではカテゴリーに沿ったテーマで自由に会議室を立ち上げることができます。こちらはですね、藤沢の中のいろいろな自然の情報をですね、参加者の方たちが、はい、投稿してくださっていまして、このようにですね、写真付きで参加者の方々が、はい、日々藤沢の自然についてレポートしてくださっています。本当だ、楽しいですね。いろんな方がこう投稿してそれを見て、これに対してコメントなんかもできるんですか？そうですね、この会議室に参加している方でしたら、はい、返信というボタンがあるんですけれども、そうですね、はい、そちらを押していただくと、この、記事に対して例えば感想、綺麗ですねとか、そういったことを返すようなことができるようになっています。続いて市役所エリアも少し案内してもらいました。この一番上のみんなの話題会議室は、特にテーマを設けずにですね、参加した皆さんが市政について考えていることを発言してくださる会議室です。はいはい、でこちらのミートアップ藤沢会議室の方は、はい、いろいろ出てきました。はい、そうですね、今までの発言の経過ですとか、実際にですね、今の発言などがこちらに書かれているんですけれども、はい、今日の夜行われるそのイベントについては、もう少し下のところにですね、ミートアップ藤沢の情報一覧。そうですね、はい、でこちらのですね、第5回ミートアップ藤沢を開催します。こちらをちょっとクリックしてみてください。はい、はい、出てきました。はい、今日の夜ですね、湘南台の方で、はい、シャカラというイベントスペースがあるんですけれども、はい、そちらにこのミートアップ藤沢会議室に参加している方々が集まりまして、はいはい、で実際にインターネットではなくて顔合わせてちょっとテーマについて意見交換をしてみようというようなイベントになっています。いつもはネット上のやり取りですけれども、今夜この場所に行けばそういった人たちと会えるということなんですね。はい、でインターネット上の意見交換と実際に会って話し合うことを繰り返すことによって、はい、そういう話し合いをどんどん深めていこうというような取り組みになっています。私も参加することってできるんですか？あ、ぜひお願いします。いいんですか？ OK が出ましたけれども、はい、ちょっと今夜行ってみたいと思います。はい、よろしくお願いします。ということで、湘南台の多目的スペースシャカラにて開催されたオープントークイベント、第5回ミートアップ藤沢に参加させていただきました。このイベントはコミュット藤沢のコミュニケーションをより活発にするために、顔の見える関係を築き、
参加者同士による交流、意見交換をしようというもの。第5回となる今回は、地域力の醸成をテーマにした基調講演から始まりました。皆さん、友達を信頼してますか？友達が信頼できない。ごめんなさいね。友達は信頼できるじゃん。友達の友達はどうですか？友達の友達はどうですか？続いて、ビュッフェ形式の食事と飲み物を楽しみながらのグループワーク。各テーブルで9つあるテーマの中から1つ選んで意見を出し合います。川上リポーターが入れてもらったグループのトークテーマは、藤沢のセールスポイントについて。温暖じゃないですか。なんか気温的に、ね、そうそう、で小松菜とか美味しいですよ。冬野菜も大根とかも。なるほど。灯台があって、それがすごいイルミネーションが毎年年末は綺麗で、クリスマスの時とかすごい1時間2時間平気で待つの。なんかバレンタイン、逆に湘南の冬ってモツでいいですよね。確かに。こちらのグループのテーマは、地元の人と新しく藤沢へ来た人の交流。結局、その後の飲み会が楽しくて、みんなすごく仲良くなりますね。その後の飲み会が楽しいから、寄り合いに参加しようっていう、そういうのが、実は大事だったんですね。こちらのグループは、藤沢に人を集めるには。結構遠くからも大道芸に興味があるって言って、来てくださったんです。結構地域的に遠くみたいな。もう全然もう他県とかどこでもなくて、四国の方から来てくださったりまして。いいところでグループごとに話をまとめて発表です。藤沢のセールスポイントです。藤沢ちょっと縦に長い市なので、北の方に目を向けてみると食べ物がとても美味しいかと思います。でここにいっぱいフルーツ、梨、ぶどう、りんご、特に富士みのりというゴルフボールぐらいの大きさのブドウがあるというのがとてもおすすめだと思います。ちょっとテーブルで課題に上がったのが、冬は何だと、冬の藤沢って何が売りなのっていうのがみんな言葉に詰まってしまって、ちょっとこれは今後の課題じゃないかなと。一応ちょろちょろ意見が出たのが、江ノ島 の灯台のイルミネーションはまあ綺麗だと、ただ寒いと。発表を終えてミートアップ藤沢の感想を聞いてみました。うちのグループは藤沢のセールスポイントっていうことでやったんですけど、はい、自分でなんとなく思ってたっていうものが人と話すと、あ、やっぱりそうだよねっていうのがあったりとか、意見交換できたのが面白いのと、あとなんか課題が浮かんできたっていうのが面白かったです。私も地元は生まれ大阪なんですけども、はい、もう30年藤沢に大阪よりもこっちの暮らしの方が長いで、やっぱしなかなか藤沢っていいなということでね。地元だと当たり前だったことを改めて藤沢とは何ですかって聞かれると、意外とこう答えられることもあるんですけれども、人から聞く意見で初めて知ることも多くて、やっぱり自分が知ってることだけじゃないんだなっていうのをすごく感じたので、とても楽しい会でした。今回は私もミートアップ藤沢に参加させていただきましたけれども、本当に次から次に意見が飛び出して、会場全体がエネルギッシュでした。このように自分たちが住んでいる街のことをみんなで一緒になって考えていく、そしてそれがゆくゆくは市政に反映されていくというシステム、ぜひ皆さんもですね、気軽にこの電子会議室利用されてみてはいかがでしょうか。